上からでも下からでもまさきさん、どうもまさきです。今回ですけどもナイトアジングできてます。はい、で今日は師匠と来てます。YouTube 久々やな。そのやつ久々やな。今日は短時間ね、平日の短時間兆候やっていきましょう。でかと釣り許可ね。釣るでしょ。では早速やっていこう。でもこっちも結構ベータ入ってる。めっちゃ浮いてると思ってる。ダブラシをかねえかね。さっきあっちセオリー通りでカウント5から攻める。上やって。今ボトムから攻めていきたい。この間5とか15やってる。5時？5とか15でしたらね、ベラサバで使っちゃう。15。やらんよ。一匹ゲット。かけたもんだ。いや、俺は猫に言った今。俺のそこの下こっていけばいいっすと思って。あとに分からんって。やめろって。ラインに触れよってしまうの。俺が離れてくれるから。友達買ってくるよ。多分1000年に1回来るか今度ぐらいの時ある。強い時に来てみました。いや、親父の中では風が強い方が釣れる説やもんね。はい、俺が若干もう先にずっともう2匹、はい、もう1匹いただいちゃってるもんね。はい、じゃあいつもプランクトンね。みんな大好き。でも色フラミンゴじゃなくね。いや、フラミンゴの固有になったって。桜ってやつ？いや、フラミンゴです。あ、そうね。なんか長年放置しとったらなんか濃ゆいピンクになって。やばかね。すぐあの感じ。じゃあちょっと釣っていこう。はい、またあそこで豆やってます。
やりました。全然関係ない。